J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオールです。今回はカーチニーリールという歌について取り上げます。この歌についてこの画面に出ています右側の本、ヌアグアナレっていう本の第3巻においてですね、オーラーンという方だと分類されているんですが、それがどうなっているのかという、その問題、これはあるいはローカーなのではないのかという、説が出ておりますので、その点について考えてみたいと思います。それではその本の分類を見てみます。この本の編者はトマス・オ・コンヒャナンという方なんですが、この方によるとですね、そのミャドラフとしてオーラン・マルハンプラということで AAXE というその方を示しております。オーランという韻律の方であるということで、その方は、この 5強制のオーランですね。これはね、最初の第一子脚が X で、第二子脚、第三子脚が A ということで、それから第四子脚が X で、5番目の子脚が E であるということです。この X というのはですね、母音を踏んでいない強制母音のことを、こういう記号で表します。で、これを見ますとですね、ここに掲げてありますのはこのカーチニー・リールという歌の第1連なんですが、この第1連の1行目を見ますとですね、この方で読めるとは思います。ただしですね、確かにこの1行目はですね5強制であるとは思いますが、2行目以下を見ますとですね、この本では5強制というふうに分類しているんですけども、このイタリックスにしましたところですね、第2行目の3つ目の単語ハニックとかですね、次の行の5つ目の単語ヴィネとかですね、それから最後の行の 5語目ですね、5つ目の単語であるヒゲスを見てもですね、ここには強制があるというふうに考える人がいてもおかしくないとは思われますが、これを数えますと6強制になってしまいますので、この方には当てはまらなくなりますね。そこで5強制オーランというふうに見なしているその根拠はですね、おそらくこの第一連の1行目をもとにして、そういうふうにしているんだろうということですね。ただし先ほど申しました2行目から3行目4行目にかけてのですね、ハニック・ヴェネ・ハゲスのところの母音をですね、以前に出てきました非遠心単母音というのがありましたね。トルナはユー・ウムラートの記号を使ってましたが、ここではアステリスク I という形で表記しますと、そういう母音はここに縦に、並んでいることになりますね。ただし1行目についてはどうもないように思いますけども、そういうものがあるので、母音があるとすればなおさらのことですね、ここは強制があるはずであると。しかもですね、強制の数はそうすると2行目3行目4行目は6強制になります。で1行目だけはちょっと違うんですが、こういう例はですね、民衆を対象にして歌われている歌の場合ですね、最初の連についてはですね、韻律が安定しないこともあるというふうに言われていますので、できればですね、その歌の全体を見てからですね、安定しているところで、判断するのが良いであろうというふうに言われていますが、この歌の場合は一連の1行目だけでどうも5強制オーランと見ているのではないかという、ようなことが言われております。それでは一度読んでみますね。Tranunim björkjenach smachredagen agur on shin relativ hnickem ener smaglästa de vi mo fib vi en kolba vinne a beger agenla iskach nota fyr snarer mar hugges hen ed bei erege kachni rir。それではオーラン説に対する異論ですね、これを見ていきます。この説はヴィジニア・ブランケンホンさんが提出しているものです。その説によりますと、この歌のミャドラフトはローカーンであると
XXO、それから区境界があって OXE という、この形になってるんだということですね。となりますとですね、この2つの句で1行というふうに考えた場合にはですね、この1行は6強制ということになりますね。したがって、さっきも2行目以下は6強制だったんですけども、6強制と考えればですね、5強制のオーランではないということになりますね。ここに画面に表示してありますのはこれは3連なんですが、この歌はその本では5連まであるんですが、3連以下まで含めて検討すればそういうふうになるだろうというふうなことが言えるのかと思いますが、こういうふうにしますとですね、3行からなる句がですね、2つで1行という、そういうことで6強制、それが、4回繰り返されるという、そういう形になるわけですね。ただしこういうふうに表示してもですね、この詩のですね、奇数行ですね、この画面上の奇数行の第二四脚のところをちょっとご覧いただきたいんですが、前半で言うと「だ」と「アション」、それから後半で言うと「フリー」と「アリーシュ」、この部分、実は母音をなしていますけれども、アムスということになりますかね。これはですね、このローカンの方、こういう書き方でもですね表示することはできないということになりますね。前半と後半で、母音が違いますので、この方では表示できないということになります。それではこの第3連をちょっと読んでみますね。Ta mile da in a cloak is a brogen erga and re Gunegen ashen no ora gan tortvin nin ri a hummen hri is a stor ill sig og fålens ni njósed pin ach gorainshe rish en oige da men post le kach ni rir。それではこの歌の、歌唱を一つ聞いてみましょう。これはですね、ケリーの伝統を弾いているエリン・ニビョグリフという方の、ミーレダーというアルバムから取られています。ミーレダーというのはこのカーチニグイルの、第3連に現れる言葉なんですけども、多くの色ということなんですが、これはおそらく聖書に出てきますヨセフという、これはヤコブの子供ですけども、が与えられたいろいろな色のついている街灯といいますかね、その服ですね、その色のことを表しているんじゃないかというふうに思います。でこの場合はカーチニグイルというのはこの名前はですね、アイルランドの、化身といいますかね、である女性のことを表しているんだと思いますが、その方の、お召しになっている装いという、そういうことなんだろうと思いますね。それではこの歌をお聴きください。